んど変わり映えしないんですけど、まあこれで多分美味しいですね。そのまま茹でてもいいんですけど、岩谷のジュニアバーナー、真ん中に火が集まるんで実はあんまり使いやすくないんですけど、朝霧高原の卵、これ買ってきたのはうちの近所のスーパーですけど、これオリーブオイル固まってた。ウインナーがねボイルしてたんですけど、やっぱりなんとなくじゃあいただきます。ちょっとした焦げてないか、真ん中のとここが当たっちゃうから。いただきます。でも美味しいや。残りご飯ちょっとだけお醤油。今日はこんな感じでいただきます。こういうのもありかな。
体サーカス TC とか PBTC だと設営がやっぱり時間かかるんですけど、撤収も30分近くかかりますね。遅いねやっぱり。